皆さんこんにちは。スピリチュアルカウンセラーの片山たずこです。今日は人が成長するためにとっても大切なこと、そんなお話をしていきたいと思います。よくスピリチュアルカウンセリングの内容で子供が生まれたんです、ぜひたっさんこの子がこの人生幸せになるようにアドバイスをお願いしますと、もう生まれたばっかり0歳児のお子さんの話から、そのお子さんが今後人生幸せになるようなことをアドバイスしてくださいと、そういうふうにおっしゃる親御さん結構多くいらっしゃるんですよ。何も不思議な相談ではないじゃないですか。あ、私も同じような質問するかもしれないなと思った方もいらっしゃるかもしれませんね。私がその時に幸せになるってどういうことですかってお聞きしたんですよ。何を聞きたいんだろうと、もちろん幸せということをね聞きたいんですが、その親御さんが何とおっしゃるのかなと思ってさらに質問をしました。どういうことですか、このお子さんが幸せになるっていうのはどういうことですかとお聞きしましたら、この子が人生転ばないように苦労しないようにアドバイスをくださいと、その親御さんは付け足してお話をされたんですね。皆さんはこの相談内容どう思われますか？私はですね、この相談内容を聞いて、ちょっと待ってください、このお子さんが転ばないように苦労しないようにとおっしゃいましたよねって。そうです、私はとっても苦労してる人生があったので、この子には苦労させたくないんですとおっしゃったんですよ。私は何て言ったでしょう。もしその苦労をさせないように転ばないようにアドバイスをくださいと言うんであれば、私はお答えしませんと言いました。え、タさんそういうの答えてくれないんですかと思いますよね。でもお分かりになっている方もいらっしゃるかもしれない。本当に苦労しない人生、転ばない人生がこの子のためだと本当に思いますか？親の愛があってこの子に苦労させたくないというのは、私も人の親です。なのでよく分かります。でももし苦しい経験をしなくって、悲しい経験をしなくって、転ぶという経験をしなくって、本当にその人は強くなると思いますか？本当の愛なんであれば、私は親の方が基本的には先に死を迎えます。その時に何にも苦労しない人生があって、転ぶことも分からず苦しい辛い悲しいということを経験していない状態で、私たちが先に亡くなります。その後本当にそのお子さんはずっと一生苦労しないことってあると思いますか？私は子供たちにたくさん苦労した方がいいと思っています。たくさん辛いことも悲しいことも歯を食いしばって這い上がる経験もたくさんしなければいけないと思っています。私たちは這い上がった時に、苦労した時に、悩んだ時に成長する機会をいただいたんです。チャンスなんです。経験しかないんです。絶対経験しかないんです。もしすごい経験をした人の話を毎日聞いたとしましょう。その人の経験値をいつもそばで見ていたとしましょう。なんとなく分かったような気がします。ああこういう時にはこういうふうにすればいいんだなと気づかされることもある、時知恵が働く時もあるでしょう。でも本当に乗り越えられるでしょうか？親の役目も自分自身も大切なことは、苦労したくない、苦労させたくないではなく、私たちは何度もその苦労を味わい、苦しい経験をして、悲しい辛い経験もして、そこでも歯を食いしばって乗り越えることができるからこそ、私たちは強くなり成長することができるんだと思います。だから先ほどの相談内容で、自分の子供に苦労させたくないんです、転ばないように何かたくさんアドバイスをくださいという内容がありました。たくさん転んだ方がいいです。たくさん苦労した方がいいです。そしたらある時分かります。知恵が出てきます。こういう時にはこうすればいいんだな、こういう時はこういうことが大切なんだな、大丈夫だよお父さんお母さん、僕はね、私はね、こういう経験をしたから
もう転ばないよ、もう乗り越えられるよと、そんな姿を見て親はあの世に行きたいと思いませんか？もし何の苦労がなく何も苦しい経験を見ないであの世に行ったとして、本当に親は幸せですか？その子の這い上がる姿を見て、歯を食いしばってでも乗り越えた姿を見て、親は安心できませんか？その機会を親は奪ってはいけないんです。そして先ほどの相談内容から親の立場として言いました。これはご自身の人生においてもそうなんです。もしあなたがたくさんたくさんこの人生で苦労してきたとしましょう。大体の方は苦労してきましたね。素晴らしいじゃないですか。とってもいい経験をしているんです。ただたくさんの苦労をしたことがイコール素晴らしいいいことではないです。できるだけ本当に経験したくないですよね。大切なことはそういうことにぶち当たった時、向き合った時、逃げないことです。逃げないでどうすればいいのか、挑戦することです。ビビることなく、恐れることなく、この時にはどうすればいいんだろうと挑戦することなんです。挑戦の人生なんです。私にも本当はいろんなことが起きています。過去にもいろんなことが起きました。今も起きています。そしてこれからも起きるでしょう。いいです。昔はこんな苦労なければいいなと何度も思ったことがあります。でも今は違います。私がここまで強くなれたのは、まだまだ弱いですが、ここまで来れたのはその経験があったからです。だから我が子にも苦労を経験させたいなと思っています。そして這い上がる経験もさせたいなと思っています。親御さんが挑戦していれば、子供たちはちゃんとその姿を見ています。子供たちにあなた方はちゃんと挑戦しなさいと、そんなことを言わなかったとしても、親が挑戦していれば子供たちは挑戦をするはずです。でも親がいつもビビって焦って怖くっていつも震えていて、そんな親を見ていれば成長する機会を逃してしまいます。私たちの人生、成長するために大切なことは転ぶことです。苦労することです。そして転んだ後が大切です。苦労した後が大切です。挑戦することです。這い上がる努力をすることです。逃げてはいけないんです。私たちの人生がより良くなるために転んでもいいじゃないですか。這い上がればいいんです。神様はちゃんと自分にふさわしいことを送ってくださっていて、自分に今チャンスをくださっているんだと。挑戦してこの後乗り越えることができるために、強くなるために、そしてこの中にも愛を学ぶために、このありがたい困難をいただいているんだなと、すぐ意識を切り替えるんです。やっと成長できるタイミングが来たんですね、やっと成長できるチャンスが訪れたんですねと。忘れないでください。本当にそう思ってみてください。もし挑戦をしてその挑戦が間違いだったとしましょう。新しいことに挑戦すればいいだけです。挑戦してみないとそれが合っているか合ってないかもわからないんです。なぜ初めから全部の正解を望むんでしょう。合ってないことも成長する正解を導き出す失敗なんです。成功者はたくさんの失敗を経験してきたんです。以前にも言ったかもしれません。私にも子供がいて、最後死を迎えた時、子供たちに残すものはお金という財産ではありません。強い精神力、心、そして愛、その2点が本当に私を通して残すことができたら最高だなと思っています。今日は皆様にとって成長するタイミング、成長するためには何が必要なのか、そんなお話をさせていただきました。今苦しい人が目の前にいらっしゃるんであれば、声をかけてあげてください。あなたは今最高の経験ができているんですよと、逃げないで挑戦しましょうよと言葉をかけて、共に成長する人生を歩みましょう。今日のお話は以上です。皆様にとって何か少しでもヒントになったりプラスになったらいいなと思って、これからも一つずつ
いろいろな角度からお話をしていきたいと思います。またお会いしましょう。さよなら。